ルーツの旅、俺たちを知りやがれ。皆さん、お元気ですか？ルーツの旅、俺たちを知りやがれ編、第13回目がスタートしました。なんかちょっと今、プロレスラーの人いた。なんか若干ほんのり。やめたんはルーツの旅ってやつ。俺たちを知りやがれ編ってやつ。やめたん。いやなんか、どうしようかなって思ってて、なんか今回からちょっとニュアンス変えていこうかなと思ってて、いろんな意味でね、ちょっと後々喋るんやけど、ちょっと進行しますわ、とりあえず。どうした、そんなんじゃなかったよ。誰僕ですか。僕は誰なんですか。はい、つい先ほど東京 FM フェスティバルアウト内のレディオブラストウォンカドーレの放送が終わったばかりです。はい、いろいろ喋らせてもらいました。ノベルワンダーランドツアー無事終了いたしました。わあ、おめでとうございます。ありがとうございます。はい、いろんなものを感じましたね。感じ取ってくれましたかね。得られたし、いいですね。良きツアーでした。ありがとうございます。ございます。はい、さてこの俺たちを知り上がれ編では、今まではね、影響を受けてきたプレイヤーとかアーティストについて話してきたんですが、今回からそのリスナーの皆さんからこんなことをやってほしいっていうメッセージ届いてるから、それをちょっとやっていこうかなっていうスペシャルイベント。だからその冒頭のさ、ルーツの旅俺たちを知り上がれ編も、名前変えようかなと思ってて。そうね、てか、名前も募集しようや。こういう名前いいと思いますってもうバカほどプレゼンしてきてほしい。面白いの待ってるわ。か、まあそうね、俺らも考えるから、ちょっといろいろ俺たちも日々変わっていくからな。そう、変えていきましょうよ。んでそのリスナーの皆さんからそのメッセージが来てるんですよ。何をやってほしいっていうのを。でまずちょっと呼んでもらおうかな。ゆうちゃんよろしく。はい、ラジオネームナミさん。はい、NAMI ナミさん。はい、メンバーでワードウルフをしてみてほしいです。おリスナーと電話企画もやってほしい。おー、ワードウルフってどんなやつやった？ワードウルフは一回さ、やってた。あの樋口んちでさ、あの俺が携帯回して、なんか例えばお題があって、一人だけちゃうお題について喋ってるみたいな。あ、少数派みたいなやつ。そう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 。はいはい。で似たようなお題やね。あ、なんかみかんリンゴみたいなこと。ビール、ビール、ビール、チューハイみたいな。でその会話の中で気づいた少数派が合わせてくる。はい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 。バレへんように。あれ私もしかしてみかん？あ、なるほど。そう。でなんか最後お前少数派やろみたいな。はいはいはい。っていう。ワードルフな。俺好きやけどな、普通。俺も好きやで。な。好きやけどさ、樋口めっちゃ下手くそちゃうかった。もう俺ももう嘘つかれへんもんな、樋口って。俺はみかんやって言うもんな、始まって。言ってまうけど、でもそれが逆にあの、なんていうの、狂わしてくるから。そういうやつもおって、おったからこそ面白いんですよ。なるほど。性格出るな、これ。電話企画ってどういうやつ？なんか、それこそさ、あの、お悩み相談とかなんか、そういうやつなんかな。そうなんちゃう。でももしもしから始まって、で何してるんですかって聞かれて、何してるんですか。ラジオです。ラジオですって言うやつじゃん。なるほどね。はい、いいと思います。ゲームとかね、やっていきたいですね。確かに。全然関係ないけど、ちょっと見てください皆さん。ああ、最高です。終わってんな。僕の視界にもずっと入り込んでます。何が入ってるんですか。俺の世界にはプレミアモルツが、プレモルが。アルキーですか。アルキーが。でゆうちゃんの世界線には何があるの。これ 9% って書いてるね、よくわかんけど。やばいな。おい、パンパンパン。パンパンパン。デンチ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 。わあ、わざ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 。そらさ、勢いで面白いノックアウト取んのやめてもらって。ああ、そうね、な、お酒飲みながらラジオもやりたいみたいな言ってたしね。なんか今日は先陣切ってゆうちゃんがやってくれてます。うむうむ。まあ、そうですね。もう 9% って書いてるし。終わる頃にはもうチパチに決まってんだろうな。次のメッセージお願いしていいですか。ラジオネームぬぬさん、ぬエクスクラメーションマークさん。もっともっと深く知りたいからスピード一問一答してほしい。一問一答って何って。え、あれや。あのさ、一問一答って何？何、例えば5秒とかで、あの好きな食べ物は。でもパッと答えるやん。よくあるやつか。そうそうそう、 YouTube とかでアーティストの人がやってるやつ。そうそう、とかなんか昨日何食べたとか、ロックといえばいいな。でも直感的に喋れる。そう、大丈夫かな。いや、ありやな、これやってみて。それはありやな。次はいいか。
続いてのメッセージ安田よろしく。あ、それはい自分で回していくわ、ラジオネームあやちゃん本舗さんからです。抜き打ちカバンの中身チェック、イエイエクスクラメーションマークって書いてるけど、悪いなあやちゃん本舗、あやちゃん本舗最高です。抜き打ちって基本的に悪いからね、ほんまに先生が唯一する悪い子だよね抜き打ち小テストとかな、うん、これだって、うん、カバンの中身って、まあでも普段カバン持ってるやん3人は、うん、俺は普段カバン持たんやん、そうね、というわけで、うん、今ここに3人のカバンが用意してあるんですよ。おやおや、おあつらえ向きのカバンが。だから君たち3人で今から戦ってもらって、うん、負けたやつのカバン俺がチェックしていこうかなと思ってます。あ、これやんねや。やんのね。カバンのチェック。まあいいっすよ。うん、何で誰のアルミの。勝負どうする？拳とか。まあでもじゃんけんって伝わらんやん、ラジオで。じゃあ声じゃんけんしてみる。声じゃんけんぐっちゃぐちゃになるで。じゃあ聞いてて見聞色で。俺ちょっと見聞色。行きます。最初はグー、じゃんけんチョキ。あ、樋口やな、これ負けた。なんでやねん。アイコやったの。完全にアイコ。樋口は決まった。ええで、俺で。うん、いいよ。やってみようぜ、抜き打ちカバンチェック。おじゃじゃあ、あさってこげー。自分だけカバンないからテンション上がってんだもん。ちょっと待って。え、何これ。もうあかんやろ。飽きづらいやろ。なんかお花入ってきてる伝わらねー。まず、まあ、カバンの見た目から説明していくと、うん、あのボロボロのノースフェイスボロボロのノースフェイスの真っ黒。ノースフェイスってボロボロなんだよあのでもなんかよく部活とかのノースフェイスじゃなくて、うん、ちょっとおしゃれノースフェイスみたいな、あ、古着感。ほんでこのチャックがまず噛まれてて赤いそう、そこはもうあかんから、布に噛まれてて、逆サイドだけ、逆サイドからあげる、そっかみたいな。逆サイドチャックないんやけど、逆サイドあの鼻出てきてるやん今そっち側、そっちこれ、これ全開だよ全然開いてへんやんかも。まず鼻ね、これカバン、この黄色、あの黄色ハワイとか行ったら頭にかぶせてもらうやつね。あ、これでもいいね。どう、なんか思いがある。うん、なんか湿ってる服がいっぱいある。あのこれアイロックス出た時にもらった T シャツですね。なんかおもろいのない。何これ、花がピークやったこれ何何それ、何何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 狂気入ってる。あ、それあれちゃう、それなんかずっと回り続けるやつ。何何、ええ、どういうこと。え、カシカシカシ、え、これ赤ちゃんとかが遊ぶやつ。え、ちょっとこれなんか説明すると、大きい、あ、30センチぐらいのリングにちっちゃいリング、ちっちゃいリングがついてる。まあつまり共鳴ハウリングって言うんだけど、あのチョコ、ちょっと待って、なんでみんな無視すんねん。これ今現在発売中の共鳴ハウリング初回限定版。ほらほらほら、宣伝入れてこい。はい、皆さん買ってくださいね。これ何ほんまに。あ、ちゃんと封も開いててね。ほんで、おにぎりの食べかすのゴミ。で、おにぎりの食べかすのゴミ。え、これ俺がライブの時に俺のお母さんが差し入れしたチョコの、食ってない、なんかもうバッキバキのタッチ。最悪。バッキバキやけど。食べろよ。で、おにぎりの食べかすのゴミ。おにぎり食いすぎやろ。なんと、いやだ。嫌になってきた。あのこれ名古屋の時に、ケータリングにあった盗んだチョコ。最後黒のと取り合ってやっちゃうこれ。俺チョコ欲しいって。食ってへんねん、ほんで。でも、あれ見て、ちょっと外のポケ、もう一個あんねんけど、ちょっと見てくれ。ちょっと見せたいもんでもあるんか。もう噛んでんのよ布に。やば、人のカバンの中身っておもろいな。マスクが俺らの DS が入ってる。 DS が DS ちゃってる。 DS じゃん、 SP や。 SP かこれ。おい、抜くなよ。お前ちょっと殿堂入りしたばっかなんやろ。ポケモン、カセット抜こうとしたら今あれ、なんだっけ、ラティオス、ラティオスが今あの地方を飛びまくっとるから、それ捕まえに行く途中。あ、そっか、そう、そっか、これ電源入ってて抜いたらあれ、これ懐かしいな、めちゃくちゃ懐かしいな、この青い SP。 あ、まーちゃん持ってたわそれ。もうええやろ、もうよくない。ちょっとなんかさ、おもろいのない。おにぎりのもうちょやめてやつがいっぱいあるのよ。みんなが開けてないぺっちゃんこにおにぎりのおい、汚いよ。なんでそんなことなんの。やばい、おにぎりめっちゃ入ってる。なんでなんでお前食えや、これめっちゃおにぎり入ってる。冒険以外だろ。おにぎり3つぐらい入ってるじゃん。
マジでおもろいやけど。チョコもいっぱい入ってる。このパクったやつ。すごいよ。あげるわ。しかもなんかさっきからチラチラ見えてんの、我々の物販で新しく追加されたウォンカドーレ灰皿じゃないですか。これですね。あ、ハイドラやん。かまけたんやな、これ絶対。皆さんぜひ買ってください。よろしくお願いします。はい。もういいんじゃん。もういいやろ。もうやめよ。こんなもんね。まあこのカバンを一言で表すなら、うん。まあ、ゴミ箱って言って冒険家のカバンやぞマジで冒険家のカバンやぞルーツの旅、俺たちを知り上がれ。僕たちのへのメッセージ募集中です。番組の感想や質問などなど、ハッシュタグ俺たちを知り上がれをつけてツイートしてください。さて次回は5月21日金曜日配信予定です。はい、それではまたお会いしましょう。お相手はウォンカドーレでした。バイバーイ。